店長お疲れ様です。9月のはいアーミーフィットネスジムのキャンペーン教えてください。9月は渡辺店長お疲れ様でしたキャンペーン。お、それありがとうはございます。どういうことですか？ 9月末で退職しまあ、す。寂しいですね。合言葉渡辺店長、お疲れ様でした、はい、言っていただいいや SNS 見て言っていただいた方は、はい、入会金、手数料無料になります。なるほど。じゃあこの動画を見て店長お疲れ様でしたって言ってくれたら、はい、無料になると。無料です。わかりました。最後の恩返しです。ありがとうございます。よろしくお願いします。9月もよろしくお願いします。